回転も。はい、センター停止。よーい、更新よーい。はい。大丈夫。いや、大丈夫ですね。左回りやな。入った。入った。中線と接近となっております。注意してください。こちら3枚。よーい。テイク。昇降丸。こちら汽船の左舷の表、自動車線グランドネプチューンです。感度いかがですか？ 14.8。10度。はい。2分25。2分25。この前のちょっと見てください。この前の581のプラスの。はい。5度。甘いもんを控えて、飯も半分にして、晩酌をやめて、そんなものは絶対続きませんね。ここも一緒や。それ何分？10分。いいぐらいだよ。